今週の出雲ロコはタミヤの新製品ローリングロボット工作セット組み立ててみました。ちょっと難易度の高い工作ですが、一つ一つ組み立て手順を説明しています。調整手順も解説してます。リモコンで結構機敏に動くかわいいまん丸ロボット。ちょっと子供の頃に戻ってリモコンロボットの操作やってみませんか？こんにちは、こんにちは。出雲です。今週紹介するのはタミヤの楽しい工作シリーズナンバー267ローリングロボット工作セット。組み立てレベルは星5つ中3つとなっていますが、ちょっと難しいところがありました。見た目が春みたいなんでね、なんか衝動的にポチってしまいました。では、今回ちょっと長くなりそうなので、早速紹介をやっていくぜ。まずは動いているところを見ていただきましょう。ホイールが大きいので少々の凸凹は乗り越えられます。そこそこ距離があってもリモコンの反応いいですね。後で紹介しますが、速度はゆっくりに設定してます。あんまりスピード速いと操作は難しいですからね。ではこの後説明を入れつつ組み立ての様子を見ていきます。では開封してみましょう。箱は普通にプラモみたいです。中身も普通にプラモデルっぽい。プラパーツの袋が2つ、電子パーツの袋が1つ、送受信機のマニュアルと、箱の底には何やら注意書き。本体のマニュアル。必要なのはこっちだけ。単4電池3本、コイン電池 CR2025 が別に必要。あとはドライバーとハサミとニッパーが必要。ニッパーはなければ爪切りでもいいかと思います。それでは組み立てていきます。まずはギアボックスの組み立て。モーターが2つついてて、それぞれ減速ギアがセットされています。説明書の指示通りに部品を切り出してモーターの軸に取り付け、両方ともやります。このキット同じ部品が2つあることが多くて、どっちなんだよと一瞬迷いますが、当然どっちでも構いません。同じものです。配線に気をつけてモーターをはめ込んでいきます。ペアになる同じ部品を切り出して穴からモーターのコードを引っ張り出しながらはめ込みます。ネジの袋を開けまして、ネジは長短2種類あって、ここで使うのは短い方。これを2本使って表からネジ止めした後、繰り返してあと2箇所止めます。ギアボックスはこれにて完成。さっきのギアボックスに電池ボックスを取り付けます。モーターのワイヤーはねじっておきます。できたらハンダで固めちゃいたいですが、今回はハンダとか接着剤は使わないことにしているのでねじねじします。ケーブルに穴を通す過程でねじった導線がばらけちゃう。また後でねじり直します。ピンセットとか使ってみましたが、ちょっとだけマシ？まあ指でも全然構いません。むしろかえって時間かかってますね。線を整えたら繰り返して電子部品系の袋を開封。
電池ボックスを取り出します。見た目対称なんですが、これはちゃんと向きがある。向きを間違えるとはまらないようにはなっていて、電池ボックスがギアボックスと平行になってれば OK。中にあるこの黒い配線で確認してください。ここで長い方のネジを取り出して2箇所固定したら、ここはおしまい。今度は受信ユニットを取り付けます。受信ユニットの台になるパーツを切り出して、ギアボックスにはめ込みます。受信ユニットの2本の線をさっきの台の溝に通して、短いネジで固定。2箇所だけです。この工程は完了。電池ボックスに受信ユニットの配線を取り付けます。電池ボックスの蓋を外して、黒い方の線を下側にはめ込みます。線を間違えないように注意してください。これが結構硬くて、子供だと難しいんじゃないかな。目が割れそうでした。この工程はこれだけ。モーターコードを受信ユニットにつなぎます。ここもちょっと難しいっていうかやりづらい。乱れちゃったモーターのコードをねじり直して、この白いレバーをグッと押しながら穴にコードを差し込んでいきます。このレバーが結構硬くて、押しながら入れるのがちょっと難しい。コードを差し込んだらレバーから指を離してコードを引っ張っても抜けなければ大丈夫。抜けちゃう場合は白いレバーの押し方が足りないか、差し込みが下がったか、グッと押してしっかり差し込んでから指を離してください。これもコードの色を間違えないように注意。両側とも右が黒、左が赤です。もう大人がやってあげた方がいいかな。山場は越えました。次はフェイスプレートの取り付けです。二股になった部品を2つ切り出して、フェイスプレートも切り出しておきます。この二股部品、一応上下の向きがあるので注意。で、本体に差し込みますが、これが結構硬い。頑張って押し込んだらフェイスプレートを取り付けます。後ろの方にも同じ二股の部品を差し込みます。棒のところについている半円形の板が下側になるように取り付けましょう。ホイールにスポンジテープを貼り付けます。2つのホイールからリード部品を切り離し、スポンジテープを取り出して、これは2本がセットになってるんで切り離しましょう。これをそれぞれオイルのヘリに貼っていきます。これは根気の作業です。頑張って貼りましょう。
仕上がりはこんなです。さっきのホイールを本体に取り付けます。ギアボックスの軸にホイールをはめて、短い方のネジで固定します。これは左右とか向きとか気にしなくても大丈夫。しっかり締めたら本体の組み立ては終了です。お疲れ様でした。このままでは当然動かないので電池を入れます。リモコンを袋から取り出して、コンビニで買ってきたコイン電池をポケットに乗せてセットします。本体の電池なのですが、充電式電池は絶対に使わんとされているので、本当はやめといた方が良さそうですが、これしかなかったのでニッケル水素を使ってみました。なんでダメなんでしょうね。特に問題なく動いちゃいましたけど、ちょっと理由がわからないですが、多分やめといた方がいいんでしょうね。冒頭でもちょっと触れましたが、デフォルトのままでは速すぎて操作が難しいです。なので速度を調整する機能がついています。このやり方を紹介。モードボタンを長押しします。すると赤い LED が2つ点滅を始めるので、ストップボタンを押すと本体が前進を始めます。あとはリモコンの前進と後退で速度を調整できます。調整が終わったらストップボタンで停止するので、もう一度モードボタンを長押しして調整モードを抜けます。この速度設定は覚えていてくれるみたいです。この手の2つのモーターを使うシステムにありがちなんですが、ばらつきとかで左右のモーターがアンバランスになります。こんな風にまっすぐ走らせても曲がってしまいます。この調整もモードボタン長押しで、今度は右前進と左後退のボタンで調節します。こんな風に調整できたら、さっきと同じでストップボタンからのモードボタンで調整モードを抜けます。まっすぐ進むようになりました。はい、というわけでタミヤの新製品ローリングロボット工作セットを組み立ててみました。動きがなかなか可愛かったですよね。で、画面はちょっと塗装をしているところです。かなり残念な出来栄えですけど、ちょっとアクセントになってよかったかな。使ったのは赤と青のポスカ。結構綺麗に色が出ましたね。このまましばしお付き合いください。乾いたらクラフトナイフで修正。最後にマスキングテープを剥がしてちょっと修正。出来上がり。さて、ここまでご視聴ありがとうございました。よかったら高評価とかチャンネル登録よろしくお願いします。次はですね、多分電子工作になります。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。